今日の生活お役立ち情報はこちら。冷蔵庫は大型の方が電気代の節約になることもある。大型の冷蔵庫は大きい分、消費電力も多いイメージがありますよね。しかし実は小型の冷蔵庫より消費電力が少ない場合もあるんです。最新の大型冷蔵庫には省エネ機能が搭載されているので、古い小型の冷蔵庫より断然消費電力が少なくなります。さらに大型の方が冷蔵庫内に余裕が生まれるので、その分電力消費量が少なくなる効果も得られるんです。そして小型冷蔵庫と大型冷蔵庫を比べると、年間で約3000円の電気代の節約につながります。ぜひ参考にしてみてください。このチャンネルでは生活に役立つあらゆる豆知識を紹介しています。様々な情報を発信しているので、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。